まあ、まずはちょっとこのね、感動おばちょっと味わいましょう。どんなもんか。久々に緊張した。あ、あと2秒 !1 秒 !1 秒言うてきた。やばいなぁ。来ましたね。ストリートファイター6。おー、すげえかっこいい。日本。まあ、これでも結構なんかすぐ変えれるらしいね。ちょ、見るか。やったぜ。あ、これ見たわ。ストリートファイターの世界へようこそ。あなたは挑戦者を求めてきたファイターさん、それとも世界を旅する途中かな。おー、どっちのお客様もウェルカー。てかやっぱ曲いいよな。ここはみんな曲もじゃし、グラフィックも。この曲ね、この曲好き。いやー、令和ですね。松本さんの趣味がもうかなりいいね、これは。エターニティでした。エターニティさんね。おお、みんなおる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 ぞ。おお、みんなおる、みんなおるぞ。いっぱいおる、いっぱいおる。すごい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 。わあ、うわ、見て見て、すげえ、見て見て、キャラが選べる。ラシードどこに来るんかな。ラシードはこのルークの左に来ると見た。ちょっとまずはルークの、これ待って、リバサね、いけるんかなこれ。うん、柔道。てかまあそもそもタッチパンが最速なんかが分からんけど、そうか、同じか。まずルークの柔道はこれあるな。プライチマイナス3、マイナス2 2 3 6 10 8 8 7 7 か。空中投げ、あ、空中逃げ。ああ、もう個性ですねこれは。シューピータケコン確認。どんどん、あ、でもどんどん言ってて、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 全部試す。あ、できる、できるわ。あ、できる。ちょっと体力確認ですけど、体力バー。あ、いけるね。支援オフにしてますか。おっとっと、失礼しました。いやこれ待って、普通に柔道いける。あー、いけるわ。いけるね、いけるわ。マイキョーピンは使用どっちだったよ。マイナス3、マイナス3、プラス3。うん、これは多分いけると。
SA の性能は体験版と同じで無敵は作者のこれか、これか、これこれの無敵がなくなったってこと。あ、玉抜きあります。あ、 無敵あります。無敵あるんこれ。あ、まあ、ここはあるけど、その時計弾が速いんで相殺して当てるみたいな感じか。変わってなくねてか、ルーク。ってことはルーク強いな。変わってなさそう。なんか他に調べてほしいことがあれば調べますよ。チューピータゲコン2段名声キャンセルできるかどうか。できます、できます。強いな。でも普通に空中フラッシュナックルは許されてます。詐欺飛びですね。これ多分ね、ルーク変わってないっすね。製品版とデモ版。ってことは、竜もあんま変わってないんじゃないか。ちょっと他の情報がないとわからんけど、なんかとりあえずルークのこの空中ナックルとか、まあ、柔道とか、じゃそこら辺は、あんま今んとこ変更はなさそう。なんで、あの、デモ版でルーク使っとった方、全然使い切っていいと思います。俺はちょっと使いたいなと思ってます、思ってます。8007タッチパン、8007デモ版何ぼだったんだよ俺。あ、いや発生遅くなったんや。タッチパン1フレちょいて、あー変わってません。ガードルキャンセルできる、硬直をガードで、うん、ガードできてます。これシステムだけパリーもこれは変わって、もう仕様のまんまだと思う。うん、ガードできてもね。体験版ベースっぽいね、ルークは。